今度はチャイナタウンに入ってまいりました。はい、チャイナタウンです。相変わらずジョンさん寝てます。はい、全然寝てます。はいはい、みんな観光楽しんでね。はい、ブルックリンブリッジ着いたみたいですね。ここでね、降りてブルックリンブリッジ渡れることもできますよ。こちらは降りません。これはホップオンホップオフバスなので好きなとこで降りられます。ジョンさん寝ぼけ出て降りるんだと思ってました。そしてね、こちらでね、乗る人が待っております。おー、すごい長い列だね。やー、はい、こちらメモリアルタワーで、あー見えない、はい、すごいことになってるけど、はい、そしてこれそろそろウォールストリートに到着する頃かな。見てよこの信号の近さ。So nice. はい、ダウンタウンです。ロアマンハッタンですね。そろそろ、あー、ちょウォールストリートです。はい、ウォールストリートね。あの、ニューヨークストックエクスチェンジは向こう側に1個先になるので、ね、すごくなるんですけど。はい、次はバッテリーパークに参ります。もう木がこんなに近くに並んでんでね。ほら、のバッテリーパークに参りましたよ。はい、バッテリーパークに参りました。あー、並んでんね、たくさんの人。ここからあのスタチューオブリバティとか行けますよ。最南端なので、ここからまた、北上していく予定です。はい。こちら、ヘリコプター飛び立つよ。
た。仲間も下なった。自由の女神。これ同じバスよ。ほら、あれと同じバスに乗ってんですよ。キーダムタワーがよく見えますね。このまま多分ウエストエンドハイウェイに入ってくると思います。すごいね、コンビニが近くだよ。ゼロだったメモリアルパークになりますね。乗ってるだけでもいいですよ。やっぱりちょっと高い位置で見るのなかなかないですからね。ジョンさん全然気にしてないですけど、はい。私たちの、降りる場所になります。バスストップです。はい。